皆さん、おはようございます。僕はロックと申します。ロックの部屋チャンネルへようこそ。見つけてくれてありがとう。僕の成長記録、朝ごはんを食べてるところをお届けするね。一緒にご飯を食べてくれるご飯のお供にしてもらえると嬉しいにゃ。じゃあご飯に集中するにゃ。何するの？